今日の日直のコーナーということで、本日の日直は塗り壁さんです。どうぞよろしくお願いします、ね、塗り壁、右投げの左打ちの選手です。性格は熱血感いいね。そういえば80年代版の鬼太郎で、おしろいババアのエピソードでね、確かに塗り壁は熱血感あふれる活躍を見せていたりとかするからね。誕生日は7月24日、学力 C、 出身地は鳥取県と。前回の動画でね、練習試合一つ経験させてもらったんですけど、その試合の中でもね、塗り壁に対するご支援ご指示のコメントもたくさんいただきまして、本当にありがとうございました。うん、確かにね、塗り壁はうちのブログでやった人気投票でもね、第5位っていう好成績を収めているわけなんだけどね。ただ投票のね、中身を見るとね、けなげに頑張っている姿に胸が打たれましたとかね、活躍させてあげてくださいとかね、半分ぐらいが同情票なんじゃないかなという気がするんだけど。なんでそんな塗り壁さんね、僕も応援してますんで、これからも一つよろしくお願いします。改めまして、皆さんこんばんは。お化けナイターをカミカミしながら実況プレイ、今回が第4回目、どうぞよろしくお願いします。ということで、前回はですね、初めての練習試合を経験させていただきまして、この試合になんと勝つことができてね、まぐれでまぐれでしょねえ、たまたまなんか打ってたりね、たまたまエラーが発生したりとかして大量に点を取ることができたからね、投手陣も助かったんでね。なんで僕は決して選手たちを簡単には褒めたりねしませんからね、とことん叩いて叩いてけなして伸ばすタイプ、それが神々流え、違うって、今までそうじゃなかっただろうと、やめろやめろって、いつも敵を倒すたびにサンキューとかありがとうとか言ってきた人だとは思えないって。いやいやいや、僕は叩いて叩いて蹴出して伸ばすタイプですよということで、今日は2009年6月13日です。現在の我が校の評判は弱小と言われてます。今日も練習頑張りましょう。 OK、僕は叩いて伸ばすタイプだからただとは言いつつ、前回ね、なんかネズミ男もね、なんか4打数4安打を記録したりとかして、一応頑張ってはくれたかな、ね、そんなカルダにちょっとご褒美じゃないけれども、個別にそれぞれの選手たち個別に、応援歌をまた、追加で4曲ばかり、作ってみました、ね、6番7番8番9番ね、応援歌活劇ネズミペッタラコっていうね、4曲、新曲を追加しました
それを、彼らにね、それぞれ個別にね、なんか応援曲があった方が盛り上がるんじゃないかと思いまして結局甘いんじゃないかとね、うん、ちなみにあの皆さん、あのお聞きになりたい曲ってありますか？なんか前回の練習試合ではちょっと夢中になりすぎて気がつかなかったんですが、かからなかったからね、これ多分なんだろう、本番になったらかかると思うんで、うん、なんでまあ今なんか先行で先行配信で聴いてみたい曲ってあります、うん、じゃあちょっとね、皆さんの心の声を、あ、じゃあせっかくだから前回4打数4安打を記録したネズミ男の応援歌をじゃあ聴いてみようかね。80年代版の鬼太郎シリーズが大好きだったっていう方にとってはね、懐かしい曲なんじゃないかなと思います。いきます、ネズミ男の応援曲です。ね、よくこれで始まったもんな、アニメが。こんな感じなんでね、うん、これいつかかるんだろうね、うん、楽しみにしてるんです。はい、ね、作りました。はい、じゃあ早速やっていきましょう。うちの弱小野球部ゲゲゲ高校。よし、雨か、雨だからな、効率落ちちゃうんでしょ。うん、そしたら、うん、お、スケジュール見直し、うん、まあいいか、腕立て、腹筋、鍛えろ鍛えろ、筋トレ。やっぱあれかな、6月は梅雨の季節だから雨が降りやすいとかそういうのがあるのかな。よし、上がってる上がってる、上がれー。お、ガンガン上がるね。お、鬼太郎は3年生の加藤にジュースを買いに行かされた1年ジュースメルビンジュースみたいな。鬼太郎はしぶしぶ出かけた。テンション下がった。ネズミ男と違うね、やっぱりね。ネズミちゃんはホイホイ喜んでいったもんな。お、じゃあちょっと1であれだ、ちょっと休もう。お、一休み、よかったね。よーし、じゃあこれスケジュール見直しっていうのも一回ちょっとやってみたいけどね。よし、バント練習基本だよね、高校野球のバントはね。お、お疲れ様です。どうした？今日は練習の前に試験があります。お、本日1学期の期末試験が行われた。お、成績の悪かった加藤と小泣きじじいは練習に悪影響が出そうだ頭悪いんだ小泣きじじい、しょうがないな。よし、そしたらバットとボールに止まりたいね。じゃあこれやるか。よし、コース投げ込み、ガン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 。お、今から特訓を行うか。今日張り切っているのはあの3人。あの3人は1人目、上田くん、2人目は一旦もめん、3人目は渡辺渡辺っていうのが出てきたけど、そしたら一旦もめん行こうか。もめんさん、うん、前回試合に出さなかったからね、ベンチ外だったから。コメントによるとね、オーダー設定でやればベンチ外ベンチ内っていろいろね、調整ができるらしいですね。ありがとうございました。お、何を鍛えるか。おおおお、特訓項目選択中、星の数が多いほど習得が難しくなります。これ何、1個もらえるの？何もらおうか。初級丸、威圧感、これ初めて聞くな。固め打ち、いぶし銀、いいね。これ粉キッキーにつけたいね、粉キッジジーに。チャンスメーカー、怪我しにくさ4、積極盗塁、連打丸、対エース丸。じゃあここはどうしようかな、欲張らずに2番、星2つでいこうか。片目打ち、チャンスメーカーっていいね、引き立て役。チャンスメーカーって好き、これやってみたいな。一旦もめんを特別に鍛えた、なかなかいいセンスをしてる。一旦もめんは頑張っている、頑張れ、厳
厳しいか。一旦もめにはきつい練習だった。きつかったか、きつかーって言ってるわ。よし、じゃあペッパー行こうか。お、公式戦っていうのがあるぞ。ペッパー中心に練習を行った。カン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 カーン。お、お疲れ様です。お、新ライドに関しての説明よろしくお願いします。新ライドは試合でスタメン起用をしたりベンチ入りにすることで上がります。特に試合で起用してもらえたらきっと喜ぶ。うん、なるほどね。そうしたら、じゃあちょっと起用設定、これでオーダー&試合メンバー設定、これをちょっと固めちゃおうか。うん、はい、ということで、オーダー並びにベンチ入りのメンバーが決定しました。このようになりましたね。まあ皆さんからね、できるだけこう1年生をねレギュラーで使うと信頼度が上がりやすいですよなんてね、アドバイスをいただいたりとかしてるんですけれどもね。そうそうそう、だから OBB とか使いたいんだけどね、やっぱ加藤くんとかほら強いからね、試合に勝つためには欠かせない選手って気がするからね。さらに OBB ちょっとねレギュラーいきなりやるにはきついところがあるからね、まあ、徐々にね、徐々に慣らしていこう。でモメンさんはねレギュラー行きたかったんだけどね、ちょっとやっぱり足りなかった。うん、ネズミ男より強いんだけど、ネズミ男ほら4打数4安打やっちゃったからね、一応レギュラーはネズミでいこう。うん、そんな感じで考えてます。上田くんも強いしね。うん、オッケー、こんな感じです。よし、設定しました。よし、じゃあ公式戦か、公式戦が控えてるんだね。よし、じゃあどうしようか、ゴーでバーっていっちゃう、刻むか、ちょっと刻もう。お、本日夏の県大会の組み合わせ抽選会が行われた。1回戦の相手は、お、知ってる知ってる、俺練習試合やった相手じゃない、前評判はいい。あ、お疲れ様です。もうすぐ大会が始まりますね。オーダーの設定は忘れていませんか。お、やったやった、今やった、ありがとう。ここで初めて覚えるのが結構優しいね、いろいろと親切に教えてくれるから。え、猫娘の練習に身が入っていなかったので叱った、そこそこ傷ついた。あ、ダメだよ女の子叱っちゃ自由気ままにやらせてあげなきゃ。で、公式戦か、ちょっとその前にあれだ、練習指示とかやってみる。最後の練習指示、監督による、うん、パワーミート、うんうん、パワー、うん、ミート、パワー、いいねいいね、これいいか、パワーで、ミート、つながけパパ、パワー、うん、森田くんパワー、うん、オッケー、だいたいオッケーだな。ネズミパワー行こうか、うん、オッケーオッケーオッケー、よし、ちょっと刻もう。7月です。うん、このままでいいよ、さっきやったから。お、どうした、練習に明け暮れていた海田が授業のテストで悪い点を取ってショック受けてる。お、みんなみんなあれだな、精神的にちょっと弱いのか。よし、じゃあいよいよ公式戦だぞ、みんな頑張るよ。じゃあ最後にあれだな、腕立てでもやるか。お、みんな明日の試合頑張ってね。マネージャーから愛のこもったお守りが選手たちに手渡された。やったね、人間たち、妖怪たちはこれ渡された瞬間に溶けたりとかしてブシューって1年生全滅みたいな妖怪だからな、まさかの公式戦前日に1年生全員全滅、煙になってしまった。お、初戦突破することができたら世間の評判が上がったりするかも。なるほどね、注目選手。お、そしたらやっぱり矢田くんだよね、強いから。ねえ、
よし、いよいよ始まります。うわー、猫娘、猫娘期待してるのに。どうか、誰かさんが叱っちゃったからが、誰だ叱ったやつ。本番近いのに、本番前に叱るやつがいるか。じゃあ大抜擢だな、一旦もめん。本当は猫娘使いたいけど、本来であれば。まあ代打の切り札かな。うん、じゃあ1番。うわ、いったもめん、総力 G。 総力 G か、まあしゃあないな。任したよ。 OKOK。 キタロウも調子悪いの。キタロウちゃん調子悪いんだ。福地くん調子良さそうだね。うん、じゃあ福地くん先発でいこうか。うん、よし、 OK。よし、みんな頑張れよ。野球ファンの皆さん、こんにちは。夏の県大会1回戦1日目第2試合、ゲゲゲ高校対琴浦実業三塁側。対する三塁側琴浦、ちょうど練習試合でやってるからね。非常にバランスの取れたチームです。うん、さあ試合開始となります。あ、ま、あれ、なんかメンバー変わった。別の学校か、に同じ学校だと思った。いけるんじゃない。バッターは3年生矢田。お、矢田くん、お、お祭り男っていうのがあるけど、じゃとりあえず2アウトか。うん、じゃあ転がせ。お、シンカー外れました。これはわずかに低いか、ね、人間たちに、お、応援歌かかってんじゃん。人間たちにね、サラ小僧のペッタラコの応援歌をつけたんだけど、後ろで流れてるじゃん。ちょっと感動感動。おお、ノースリーか。ちょっとノースリー、ワンスリー待てってのがあるからね。打たずにボールを見送ります。待とう。投げました、シンカーストライク。いいコース投げてくるね。いや嬉しいですね。第6球を投げました。自分が作った曲をこれはピッチャーファーストを聴けるんだね。これで3アウト。藤本、今日は無難な立ち上がりです。0対0高校チーム。ノーアウト1塁。おお、チャンス。3年生矢田、矢田くんチャンス。ピッチャーボールに倒れています。送りバントできるか。ちなみに誰がいいんだ、ランナー。ランナーは森田。お、偉いぞ、はい、じゃあ送りバント。投げました、初球バント、走れ。よし、えらい。ワンアウトランナー二塁に変わります。ここで加藤君、お、ラッキーボーイ。運が上がります。1打席、じゃあラッキーボーイっちゃおうよ。チャンス4、ラッキーボーイっちゃおうぜ。お任せ。わわわわ、頼むぜ。変化球ストライク、アウトローへ。おー、シンカーとか。スナッシュから投げた、ボール直球外れました。胸元際どいところ。頼んだぜ。ボールをセットして投げた、打った。うん。三塁線。よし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 。二塁ランナーそのままホームへ向かう。二塁ランナー今1対0先制しました。加藤、レフト線へのタイムリーツーベース。ワンアウトランナー。迎えるバッターは小泣じじい。よし、お祭り男。お祭り男の本領発揮か。転がせ。任せる任せる。外野は前進守備。低め際どい球。お、前進守備か。相手前進守備してんだ。アウトコース高め、シュート。ちなみに、あ、こういうこともやれるわけね。ミート対応、強振対応、積極慎重。うん、まあ、とりあえずこのまま打ちました。鈍い当たり。おっと、うわ惜しいな、おじいさん。投げました、打ちました。どうだ、サード取って一塁送球。うわー、アウトか、おじいさん。しかも何気に今後ろでかかってたじゃん。カメダ、最初の打席は内野ゴロに倒れています。チャンスに強くなる。よし頑張れよ、カメダくん。うわ、全部1。全部1ときたもんだ。じゃあ任せた。ストライク、サボと厳しいところ。まずは初球決めてきました。っおっと、うわー、やった。二塁ランナー三塁蹴ってホーム。
そういえば皆さんからコメントでね、鳥取県は 全国の中でも一番その県大会での出場校が少ない、だからこの予選の大会がねあっという間に終わってしまう、それだけになんか決勝甲子園に出てからが非常に難しいぞっていうねコメントを拝見しましたけれどもね。よし、研ぎ澄まされた思考でプレー、究極の思考おいしんぼ的な上田くん、究極の思考が今解き放たれる。お、数字が上がった、おいしんぼ打法だ。球を投げました、ストライク決まった、ワンダシング、初球ストライクから投げました、打った、ダメだ、一塁へ送る、アウト。あ、でもよく点取ったな。4回の裏が終わって2対0高校チーム、ノーアウト1塁。お、またチャンスを迎えてるぞ矢田くん。そしたらここはチャンスになりそうだから、お祭り男の本領発揮か。で送りバント、きっちり送ってくれよ。初球送ってきました、ファーストへ、サンキュー、得点圏にランナーを進めました。そして迎えるバッターはラッキーボーイの加藤君。加藤はそうだな、右打ちでもいいけど転がそうか。さあ次の投球です、打った、ちょっとマシャン、ツーアウト。迎えるバッターはおじいさん、おじいさん、じゃあ転がした方が、転がしたいと、分かった、転がせ。まっすぐ決まったストライク、ワンダシング、第2球を投げた、低めストレート決まってストライク、あっという間にツーダッシング、外角高め打ちました、あ抜けた、おじいさん、レフト前ヒットになった、おじいさん、バックホームしてどうだ、帰れるか、帰った、高チームさらに1点追加、帰った、さすがおじいさん、連打のおじいさん。お、守備ツーアウト2塁、3年生清水、清水、お、究極の思考、福地君も使えるんだ、じゃあ使っとこう。究極の思考が今解き放たれる。ここはまあ1点取られてもいいぐらいの気持ちで、低め1球目、うわそれ書いた、じゃあ外、ボール、じゃあ内角、サードボールを取る、ファースト、アウト、よし、これでスリーアウト。偉い、ここまできっちり2安打ピッチングが続いています。攻撃ワンアウト1塁、やった、おお、ここまであれか、2つのあれかバントを決めてくれてる、じゃあ打ちたいよな、そろそろ、うん、打たせよ、転がせ、うわぺったらこうかかってる、投げました、打ちました、よし、ヒット、3年生の誇りだな、三塁へセーフ、おお、さあこれで育造がかかってるじゃないか。お、そしてすごいたくさんある、お、犠牲フライとかスクイーズとか、そしたら、いや犠牲フライとか言ってる場合じゃないな、もうスキン打たせるわ、初球打ってきた、スキン打て、よーし、スキラッチ、高校チームさらに1点追加、加藤伸び伸び打てや、5番、あ、4番バッターなんだから、よし、おじいさん、おじいさん任した、膝元変化球ストライク、投げました、打った、どうや、どうや、どうや面白いねこれやった、今ホームイン、高校チームよくやったジジイ、今日2打点、亀田くん、亀田くん調子いいね、亀田くん、うん、亀田くん任せたよ、第1球を投げた、フォークボールに伸び伸びやりたまえ、ワンナッシング、第2球目はボール、ワンストライクワンボール、あ、カランコロンかかってるよ、打った、よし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 、走者一掃、ボールは中継、あ、ゲームセット、やりました、コールの勝ち、2回戦に駒を進めました、ゲゲゲ高校、マジで、お前らこれマグレだからな、マグレだからだね、いやーよかった、ありがとうございました。
勝ちましたね。まずは初戦突破です。どうも、次も頑張りましょう。 お弁当もありがとうね。お弁当のおかげさ。うわー、上がってます。試合に出なかった子も上がるんだね。お、スカウトの評価よかったね。お、このキジジイもスカウトの評価が上がったぞ。ますますあれだね、人間界でデビューしたがってるっていう感じがしますね。よし、っていうので、また公式戦、あ、そうか、2回戦、そしてあの先にあるのが3回戦だな。あの先にあるやつ、僕が今指さしてるやつで、指はきっと皆さんには見えていないでしょうけど、指さしてるあの3つ目の格子って書いてるのが3回戦だな。よし、ということで、じゃあ時間もね、いい感じ、いい塩梅になりましたんで、本日の実況はここまでとさせていただきます。最後までご視聴どうもありがとうございました。次回は、夏の県大会予選の第2回戦です。どうぞお楽しみに。